毛利元都は、長戸国長府藩14代藩主、一新御子爵ジュニー。12代藩主、毛利元雲の六夫として、江戸にて誕生。陽名は宋五郎。同母姉に、毛利宗家の長州藩主、毛利玄徳の正室、安子がいる。慶応4年3月5日、仙台藩主で、いとこの毛利元則が隠居したため、その養子として、後を継いだ。 明治2年の藩籍法還で藩知事となり、藩を豊浦藩と改名する。明治4年7月の廃藩地検で面官されて東京へ移った。同年の岩倉施設団に同行してアメリカへ留学する。施設団同行者には岩倉智美、木戸孝義、大久保利道、伊藤博文、山口直義、佐々木高行、山田昭義、田中光明。 田中藤丸など、当時の要人のほか、元都市のような旧大名家、公家の指定、岩倉と綱、大久保彦の信、牧野信明、山形伊三郎らが参加。鍋島直弘、前田敏次、前田利道、黒田長近、家、鳥居田文、大村純喜らも参加していた。明治17年には、死者となり、君に等、ジュニーなどにも助せられている。また、 地下に優れていたことから、明治天皇に気に入られ、宮中を歌書よりうどに認じられている。歌集には、松の下場などがある。明治41年4月2日、調布にて死去した。去年60。信号は、元年命。墓所は、山口県下関市調布の子、山寺。ありがとうございます。